健康安全部環境保険者の黒沢と申します。よろしくお願いします。レジオネラ症についてということで、今日10分ほどお時間いただきましてですね、レジオネラ症の対策ということで、簡単な概要だけですね、10分間お話ししますので、レジオネラ症というのがどういうものかっていうのを、覚えていただければなというふうに思っています。レジオネラ症のことで、すでに知ってますよという方いらっしゃいますので、簡単に軽くだけ手を挙げていただければ。あとは設備の担当とかの方もいらっしゃいますか？ところどころちょっと上がるようですけれども、感染症といってもですね、いろいろあります、種類としては。人から人に感染するような、感染症であるとか、あとは先ほど言ったこのノロウイルスのようなですね、食中毒の部類のもの、レジオネラ症というとですね、環境衛生というところで、設備関係のところから移ることが多いんですけれども、どんなものかというとですね、レジオネラ症はレジオネラ菌という菌をですね、吸い込んで発症するものです。ただですね、菌が口の中に入ってすぐじゃ発症するかというと、そういうわけではなくて、大体直径5ミリメートル以下、細かいですね、水滴、微細な水滴を吸い込むことで、起こす肺炎のことが主にレジオネラ症というふうに言われます。で、症状としては2つのタイプに分かれるんですけれども、主にレジオネラ症というとですね、大体肺炎症状のもの、こちらの方を指す例が多いですね。潜伏期間としては大体2日から10日、平均的な発症期間でいうと、4、5日。症状としてはですね、結構レジオネラ症の肺炎になってしまうと結構重くてですね、全身の倦怠感とか頭痛とか筋肉痛、あとは乾いた咳とか高熱ということで、普通はあまりですね、咳が出ないとか、レントゲン取ったりとかしなければですね、結構風邪と見間違ってもおかしくないような症状です。で、大抵はですね、治ってしまうようなことも多いんですけども、呼吸困難まで行ってしまうとかなり重症化ということで、レジオネラ症というようなことが、感染として分かる形になります。で、感染の方法ですね、水滴を吸い込むことに発症するということで、このレジオネラ症自体はですね、インフルエンザとかそういったものと同じように、人から人に感染することはありません。どんな方がですね、レジオネラ症になったかと、あまり周りに聞いてもね、レジオネラ症になりましたっていう方はあまりいないんですけども、結構限られてます、実際になる方っていうのは。高いリスクの方っていうのは、持病持ちの方、糖尿病の患者さんですとか、あとは慢性的にですね、呼吸の疾患がある方、あとは体質的な年齢的な問題でいうと、皆さんの一つ利用される方多いと思うんですけど、高齢者、あとはですね、かなり多い喫煙をする方、あとはやっぱりお酒をよく飲む方、こういう方はですね、やっぱりレジオネラ症の高リスクということで、レジオネラ症の患者さんの方を見ていくとですね、こういう方で、何かしらここに当てはまる方っていうのはやっぱり多いですね。でレジオネラ属菌って、そもそもその原因の、病原菌ですね、どんなものかというと、いくつかの種類あります。で、どこにいるかというとですね、自然環境中に広く生息してまして、土ぼこりとかですね、川とかは結構いろんなところにいます。で、大体水温が20度ぐらいの、水の温度があれば、そこの中で、菌がいると。で、この菌はですね、大体36度、体温ぐらいですよね、そこが一番増えやすい状態。で、もうちょっと温度上げて55度以上になると完全に死んじゃうと。で、自然環境中に広く生息するんですけども、人工的な水たまり、水場というところにも、結構います。で、ここはですね、ちょっと手元の資料がですね、今日1ページ6枚のスライドに載せてしまったので、ちょっと見にくいかと思うんですけども、染色といってですね、色を染めると、こういうところにポツポツと細いところですよね、菌が移るというような形になります。関内の方でですね、東京都内、全国の発生届はですね、平成24年度から結構増えていて、ずっとちょっとずつ増えています。で、東京都もやっぱりですね、都内で感染者が出る確率もやっぱり増えていまして、24年だからずっと右肩上がりに増えていると。大体ですね、東京は全国の10分の1ぐらい、それに近い割合で、出てます。施設における注意箇所というものなんですけども、主に注意していただきたいのはですね、入浴関係の施設、入浴関係の設備ですね、循環型の浴槽、あとは機械浴槽、あとは給湯シャワーというものが一番注意が必要な部分になります。
その他には、超音波の加湿器とかですね、これから冬場、水使うと思うんですけども、ある一定の水分とか温度とかぬめりがあるところ、触ってこうぬるぬるするようなところですね、ここが、やっぱりレジオネラ菌の注意箇所、発生源の箇所ということになります。で皆さんの管理される施設の中にですね、循環型の予想じゃないっていうところは、あまりそこに気にしなくてもいいのかもしれないんですけど、循環型予想というのは特に注意が必要です。であと、機械浴槽、こういったチェア式のものとか、ストレッチャー式のものですね、構造が複雑なのでですね、レジオネラ菌がこう、ぬめりなんかと一緒にいて、かなり、除去するのがこう困難なので、よく発生源として注意が必要な部分になります。あと循環型浴槽ですね、気泡を発生するもの、ジャグジーとかですね、泡がブクブク出るようなもの、こういったところが設備を持っている方については、微粒子になりやすいので、余計注意が必要ということになります。対策の方法なんですけれども、レジオネラ菌っていうのは先ほどのアメーバっていうものが生き物の中に囲まれててですね、中がぬめぬめしたようなぬめり、バイオフィルムっていうのが周りにできちゃうんですね。なので、消毒をですね、塩素消毒、ジャイアンさん、ハイターとかですね、そういった消毒をしてもですね、中まで到達しないんですね。なので、浴槽なんかの結構もう問題となって、レジオネラの発生源として、しばしば問題になることがあります。対策方法なんですけども、主に3つ、増やさないこと、あとは定期的に除去をする、であとは吸い込ませない、人に吸い込まないようにするというのが対策になります。浴槽水の残留塩素ですね、0.4mg 以上、あとは給湯の温度であれば15度以上にする。で浴槽水とか集合器についても毎日交換したり、毎日清掃する。でそれとは別に定期的にですね、除去の、レジオネラをきれいにしてほしいということで、配管を週に1回清掃する。でこの時はですね、残留塩素、この濃度をちょっと上げていただいて、5から 12g ぐらいの、濃度でですね、清掃をしていただくというのが必要になります。であと最近ここ数年はですね、シャワーヘッド、結構シャワーヘッドのですね、ヘッド部分にそのぬめりとかですね、レジオネラ菌がやっぱり出ることがありますので、年に何回か、ここには2回ちょっと書いてますけども、そういったところを分解して、きれいに清掃するというのが必要になっています。で対策方法としてですね、多分皆さんやられてるっていうふうにおっしゃるかもしれないんですけども、保健所の方が立ち入りしてですね、施設の方の管理を見たりとか、聞いたりすると、大抵多いような項目としては、ろ過器とか配管の消毒っていうのがあまり徹底されていない。で浴槽水とか集合器っていうのも毎日清掃したり、完全に、水の入れ替えなんかをやられていないと。そういった指摘が目立ちますので、ぜひですね、レジオネラ症の患者さんが出ないようにですね、その点を注意していただきたいというふうに思います。あとですね、参考資料ということで、手元はですね、簡単な概要だけ書いたものになりますので、あとネットなんかでですね、検索してほしいんですけど、気象検測とあとレジオネラ症の予防対策というふうに、安い方とかですね、検索エンジン使って、検索していただくと、こういったページが出ますので、この中の冊子ですね、ちょっと今日人数分なかったので、お配りできないんですけども、こういう社会施設におけるレジオネラ症の予防対策っていうのがありますので、この中に先ほど言った管理方法、消毒薬の当然の表示とかね、実際にはどういった設備があって、どういう管理をしたらいいか、どういう清掃方法がいいかっていうのは、結構詳しくフルカラーでもしておりますので、その辺ちょっとぜひ一度参考にしていただきたいというふうに思います。であと調べたりですね、資料だけではわからないこともありますので、レジオネラ症のことにつきましては、各保健所ですね、多摩地区の保健所ありますし、各特別区八王子の保健所というのもございますので、地域の保健所の方にですね、レジオネラのことについてどういう管理をしていいか、レジオネラ症のことをもっと知りたいのか、そういった場合には連絡いただければですね、各環境衛生の監督者の方がですね、細かく丁寧にお答えいただくと思いますので、その辺問い合わせの方を行っていただければというふうに思います。その掛け合わせしたら、レジオネラ症についてご説明させていただきました。